ールドシップさん。ミカさんだ。何？ライスごめんね。マックイーンから聞いたんだ。天皇賞に出ないって。話聞かせてくれないかな。春の天皇賞もみんなマックイーンさんの3連覇を期待してる。そんなレースに出て勝っても誰も喜ばない。勝ってもみんなを不幸にする。ライスシャワーという幸せな名前の自分が重い。だからライス、もう走らないです。ライス？お願いだから放っておいてください。ライス、あ、